ラジオネームペケミニ、もう一発。有吉さん、俺のパンをむしゃむしゃ食い尽くすバカ野郎こと鈴木奈々むくそ女が嘘だろ、お前のパンむしゃむしゃ鈴木奈々むくそ女がブログでこんなことを言ってやがってました。ネイル新しくしました。彼氏のこと好きすぎてネイルにも彼氏のイニシャル入れちゃいました。あ、俺のどうかこいつ没収されてるやつじゃないの。鈴木奈々へのメールでこいつ先週ねパンを没収されてる人です。それでまた鈴木奈々ぶつけてきたんでしょう。なるほど、挑戦でしょう。彼氏のイニシャル入れちゃいました、うん、あ、俺の努力を一瞬でパーにしやがったくせにこんなことまで抜かしやがって、お前9割以上が童貞の我々ゲスナーに喧嘩売ってんのか。いいか、てめえみたいなパッパラパーの詰め込みに愛だの恋だの歯の浮くようなセリフ並べられてもな、俺らはびくともねえんだよ。なぜなら我々ゲスナーは恋人、セックス、全部都市伝説だと思ってる。悔しかったら俺たちに知り合いの女を紹介して俺たちの目を覚ましてみろ。宛先はwww.jfl.co.jp/dreamer ここじゃねえ、まで都市伝説ここじゃねえかよ。まずはお友達から始めてください、お願いします。分かったよ、まあ2個やるよ。分かったね、パン2個やるから、もう鈴木奈々のこと悪く言うなよ。鈴木奈々のせいじゃねえだろ。最悪だよもう。ラジオネームペケミニ、もう一発。有吉さん、俺のパンをむしゃむしゃ食い尽くすバカ野郎こと鈴木奈々むくそ女が嘘だろ、お前のパンむしゃむしゃ鈴木奈々むくそ女がブログでこんなことを言ってやがってました。ネイル新しくしました。彼氏のこと好きすぎてネイルにも彼氏のイニシャル入れちゃいました。あ、俺のどうかこいつ没収されてるやつじゃないの。鈴木奈々へのメールでこいつ先週ねパンを没収されてる人です。それでまた鈴木奈々ぶつけてきたんでしょう。なるほど、挑戦でしょう。彼氏のイニシャル入れちゃいました。あ、俺の努力を一瞬でパーにしやがったくせにこんなことまで、ね。